平城紀行三河西尾城天守台です。ここ珍しくですね、本丸でなくて二の丸のこの隅にですね天守があったと。二の丸北西隅矢倉でもいいんでしょうか。6万石の城ですから、しかも不代大名ですからね、まあ別に天守があっても不思議ではないんですけど、ちょっと変わってますよね。本丸の周りも二層級の櫓に囲まれて、三層櫓が2基、そのうちの一番立派な装飾をつけた、三層櫓が天守と呼ばれていたものらしいですね。まあ、石垣だけで建物はないんですけども、まあ、最近ちょっと復元したですね牛虎櫓が、すぐ左側にあります。半世紀時代のお城ですから、真ん中は平たいところですね。ここ茶室とかにもありますけど、これみんな御殿ですね。いわゆる政庁政務、するところですので、周りをこう巨大な石垣に囲まれているとかそういうことではないですね。平城で本当に街中にある、江戸時代のお城っていう感じにしますよね。まあ、天守はそのうちの象徴ということで、まあ、確かに石垣のこの多門って書いてありますけど、敷地はやっぱり大きいですよね。これはもちろん後世復元されたものでコンクリート入ってますけども、いまだに反対側、北側の方ですね、少し工事してますけど、これだけの大きさですから30、40天守があってもおかしくないようなですね。でこれが見えてるのが復元の下に牛虎櫓なんですね。この部分ですね、はい。で、まあ強いんでこれしてますけど、ゆっくり見ると城だなと。私も好きな城下町お城の一つで、ここに来るときは泊まってます。西尾城天守台でした。